どうも皆さんこんにちは、ポコチンユーよ。偽物で、今回はですね、カマキリをね、調理していこうと思います。とりあえず、ギャバの油を注いでいくわ。おー、聖チャーシュー。まあ、これでいいかもしれないけどね。私ね、まだね、あんま虫とか調理したことないんだよね。まだ2、3回しか。まあ、食べたのがセミとか、カブトムシとか、まあ、クワガタぐらいなんだけど、まあ、カブトムシはね、あんま美味しくなかったわ。夏に食べたんだけどね、なんか変な味したのよ。ドブの味がしたわ、本当に。で、とりあえず今こうやってね、油で押さえつけてるんだけど、まあ、これね、今度は合掌体にしてね、食べた方がいいんだけどね、焼いた方がいいんだけど、まあ、私めんどくさいからね。あ、すごいわ、これ。ほんとかわいそうだわ。あ、すごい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 。ああ、ああ、これ、やばい。まずい。まずい。まずいよ。ちょっと。あて。ちょっとね、まだね、私ね、カマキリなんて食べたこと、ちょっと、あんまないからさ。まあ、1、2回ぐらいしかないから。初めてなのに、ちょっとね、これね、色がちゃんとつく前に煮て食べなさいって書いてあったからね、ちゃんと煮て食べるわ。あ、怖、ほんと怖いわ。あー、やば、怖い。ほんと怖い。ほんとに怖い。油が怖い。チャカメカファイヤー。何この音。何この音。やばい。なにチューみたいな音するんだけど怖い。あー、なんか割れた。超怖い。あてい。油がパチパチ跳ねるんだけどね、もうやだ怖い。あー、おおおお。ねえ、もうキャラほとんど忘れてるじゃん。ちょっとやだ。いや、マジで怖いんだけど、これ本当に嫌なんだけど。あーね、マジで怖い。とりあえず焼き上がるまでカットよ。違う、そうじゃない。違う、そうじゃない。かわいいわね。サイコパスかもしれないわ。怖っ。本当に怖い。一回ね、もう私ね、一回ね、やけどしたことあんの。で、それでちょっとトラウマ抱えちゃってんのよ、私。そのせいで油の方にね、集中しちゃって、カマキリ、あー！あっつ！痛いよ、もう。ちょっとカマキリに集中できないわ。ちょっと終わるまでカット。まあ、初めてにしたら上出来じゃないの、これ。これぐらいで食べた方がいいかわかんないんだけど、私。とりあえず、ちゃんとペッパーにね、ね、ちゃんと、ちょっと待って、すごい油が飛んでるせいで。ちょっと油が飛んでるせいで。てか、ちょっとベトベトよ。ちょっとキッチンペーパーでさっと拭き取って。じゃあ、とりあえず、瞬身の術。ああ、やっとできた、わかまきりの素揚げよ。あのね、マジでわかんないの。あの、私ね、これね、初めて作ってみたんだけどね。私ね、初めてこれ作ってみたんだけど、どうかしら、美味しそうに見えるかしら。とりあえずちょっと食ってみたいと思います。じゃあ、この丸々と太った身をいただくわ。
まあ全然いいわね。うん、まあ、全然いいわ。美味しいわ。はい、ということでね、今回はね、動画見てくれてありがとう。マジでこれパクリ、ただのパクリなんで、低評価してもらってもいいっす。じゃあバイバイ。